こんにちは、中澤潤選手。11月3日 K1 の世界トーナメントがあります。1回戦の相手はメルシック・バダザリアン選手、言えてますかね、メルシック・バダザリアン選手、はい、相当強い相手で、個人的には最強くらいの相手じゃないかなと思うんですけど、意気込みをぜひ聞かせてください。よろしくお願いします。はい、そうですね、メルシック、ちょっと名前がすごい言いづらいんで、メルシックはそうですね、パンチがかなりやっぱり強いんで、まあ、でも1回戦目に正直強いやつと戦えるっていうのは、このトーナメント僕は出ることに意味があるんじゃなくて、チャンピオンになることに意味があると僕は思ってるんで、という意味では1回戦目が例えばなんかこの辺の外国人、こいつ YouTube 見たんですけど弱かったんですけど、サムヒルみたいな弱いやつだったら、多分僕とりあえず練習ぼちぼち頑張ればいいかななんて多分思ってたかもしれないんで、そういった意味では強いやつとやれてよかったって思ってます。こいつ勝てばその後佐々木選手が上がってくると思うんで、そういった意味ではこいつ倒せば、まあ、佐々木選手にも勝てると僕は考えてます。決勝戦はね、もうこっちは誰が来るかわからないんで、そういった意味ではみんな強いんで、まあ、削り合いになってるはずなんで、決勝戦は試合で勝ちに行くっていう形で考えてますね。なんか決勝でやりたい相手は、公式の会見では大和選手っておっしゃってましたけど、今でもそうですか？そうですね、難しいな、まあ、正直、誰でもいいんですけど、やっぱり僕の場合はね、チャンピオンになるっていうのが、一番なんで、すごく、正直、モブ・アブドラマンだろうが何だろうが構わないんですけど、そうですね、まあ、大和選手には、負けて、しかもまあ正直あの負け方だと自分の実力出せなかったっていうのがあったんで、そういった意味ではまあ強いて言うならぐらいのもんですかね。はい、ありがとうございます。最後にですね、このチャンネルを見てもらってる、ファンの皆さんに一言お願いします。そうですね、僕、ちょっと最近 KO できてなかったんですね、っていう理由が自分の中でやっぱりまあまあ上手くなってきたっていう自信がありますし、まあ、試合見てもらえば分かるんですけど、かなり技術が高くなったような気がします。まあ、それゆえにちょっと KO 率が下がっちゃったなっていうのがあるんですけど、今回は倒しに行く練習というか、仕留めるとき仕留める練習を頭に入れながらやってるんで、うまくはまれば一気にメルシック倒してここぐらいまで KO でいくかもしれないんで、皆さん、目を閉じないで見ててください。以上です。ありがとうございました。